体ケアしてますか？一度ですね、このスチームアイロンでシワを伸ばすっていう作業をやったらマジで沼ですよ。着古したものから新品同様に変わっちゃったりとか、見え方的にねするんですよ。はい、こんにちは、大人男子ラボの宮永エイトです。今日はですね、お家でできる清潔感を保つ方法ということで、具体的なアイテムを使って皆さんの清潔感をお家でアップする方法をですね、お伝えしていきたいと思います。普段ね、僕結構外でやる身だしなみというか、こういう服着ると清潔感出ますよとか、こういう髪の毛をですねすると好印象になりますよっていう、結構外向けのねものを紹介してることが多いなと最近ね自分でやってて思いました。なので、なんか家でできるアップデートの方法ってないんかなと思って、こんなにね僕が使っているものありながらね皆さんに紹介してなかったなと思って、遅ればせながらですね、家で使ってるですね清潔感上げるアイテムを紹介していきたいと思います。はい、なんかちょっとステップ踏んでね、やっていこうかなと思うので、モーニングルーティン的な感じで、朝起きてから夜寝るまでっていう感じの流れでいきたいと思います。まずですね、朝起きて1個目のアイテムはですね、こちらですね、ボディシートです。はい、ボディシートと、これフェイスシートなんですけど、体に使っちゃうことも、ありますということで、ボディシート、これをですね、僕はベッドサイドに置いております。ベッドサイドかクローゼットの手前ぐらいに、置くようにしています。これね、今からの季節は、汗かかない人は対象外かなと思うんですけども、特に夏だったりとか、僕は結構寝てる時汗かきやすいので、朝起きた後って意外と臭いというか、汗かいてて汗っぽいっていう感じじゃないですか。朝シャンします？皆さん、朝シャンする方は朝シャンでいいと思うんですけども、僕は朝シャンする時間なんぞありまへん。僕は結構朝弱いんでね、ギリギリに起きるんですけども、それでも寝汗だったりとか、寝てる間の匂い、ベッドに蓄積された自分の匂い、そういったものがこう染みついてる可能性があって、これをね外に持ち込んじゃうと、あ、実家の匂いすんなって思われたりとか、あ、朝から汗っぽいなって思われたりするじゃないですか。なんかそれが嫌だなと思って、僕は日々ですね、起きたらボディシート、これね、ギャツビーとかのめっちゃ入ってるやつとかも全然いいと思うんですけども、ちょっと動画用にねカッコつけるためにこれを用意してますけども、こういうのをですね朝ささっと拭いて、朝シャンせずともですね15秒ぐらいで、汗をね拭き取れるということで、外でね使うアイテムだと思うんですよ、これって。なんですけど、朝起きてお家でさっと汗を拭くっていう使い方もあるんじゃないかなというふうに思って、朝ですねまずこれをやっております。で、朝起きてですよ、朝起きてお洋服を着替えます。お洋服を着替える時に、僕こういうシャツだったりとか着るわけなんですけども、やっぱりシワクシャだと清潔感ないですよね、ということで、やっぱりねシワは伸ばした方がいいと思うんですよね。で、なんかハンガーつってたら大体こう綺麗にねなりそうなものもあるんですけども、やっぱ細かいシワだったりとか折り目みたいなところとかはなかなかねつっとくだけじゃ取れないな、ということで活躍するのがこちら、パナソニックのスチーマーですね。で、僕スチーマーに関してはマジで持っといた方がいいアイテムだと思ってます。いいやつをね買う以前はですね、これ多分1万5000円とかそんぐらいすると思うんですけど、これ以前は僕ドンキホーテの3000円とかの使ってて、それでも全然いいと思います。ただね、ちょっとねたまに水が出すぎちゃったら、スチームで水使うんで水がドバって出すぎちゃったりとかしてビチャってなっちゃったりすることは結構安いものはよくあったなんですけど、高いやつを買ったらそういうのはなくなったので、より効率だったりとか手間をかけないっていうんだったら、ちょっといいやつを買って、最低限できればいいやっていうのであれば、ドンキホーテだったりとか電気屋さんのね安いやつでも2000円3000円のものもあると思うので、そういったものでもいいので、スチーマーは1個持っといた方がいいと思いますね。とこういったスチーマー何がいいかというと、まずハンガーにかけたままスチームでシワを伸ばせますと。昔ねおかんがやってたように、こういうねアイロン台にシャツを入れてこういう風にやるのって僕正直できないんですよ。やり方わかんないです。僕が初めて一人暮らしになってアイロンを手にしたのはもうスチームアイロンからだったので、この楽さはね半端ないですよ。半端ない。家にあるシャツとかってクローゼット見てみてください。結構意外とねシワついてたりとか、もうシワついてるから着るスタメンから外れちゃってる、こうシワ伸ばすのもめんどくさいしっていうアイテム結構多いと思うんですけども、一度ですねこのスチームアイロンでシワを伸ばすっていう作業をやっ
ったらマジで沼ですよ。マジで沼。僕一気に15枚とか一気にやりたくなっちゃって、ブワーって寝ずにね、スチームアイロン楽しくなっちゃってやったこともあるぐらい、スチームアイロンって結構楽しいです。なので僕は普段からですね、まあ朝起きて、まあ夜やることもありますけども、これとかだったら本当にね、すぐに立ち上がりも早いし、スチームかけて5分ぐらいでシャツ綺麗になるので、わりかし朝やっちゃうこと多いんですけども、シャツだったりとかジャケット、パンツだったりとかのシワ伸ばし、あとは T シャツとかもね、結構シワくちゃんのことは多いと思うんですけども、そういったの気づいたらすぐに電源入れて、水入れて、シュッと5分やって着るみたいな感じの習慣でやっております。まあこれで出発しますと、出発してお家に帰ってきました。今の季節だったらコートだったりとかアウターあると思うんですけども、クローゼットにかける前に何やるかというと、僕はですね、こちら洋服ブラシですね、これを必ずやるようにしております。これね、絶対持ってた方が、全部絶対持ってた方がいいって言っちゃうんですけど、これもねすごいね、買ってからすごくいいなと思うアイテムの一つでした。これはですね、中田ハンガーという、ね、ハンガーのメーカーさんがやっている洋服ブラシなんですけども、豚の毛ですね、豚の毛、この上のレベルに、馬の毛とかもあるんですけども、これによってですね、この毛の種類によってブラッシングできる素材だったりも違うと思います。豚の毛だと、これ公式だとですね、コットン、ウール、ポリエステルとかはこうブラッシングできますと、逆にリネンとかカシミヤとかは豚じゃちょっと傷んじゃうので、馬の毛でねやってくださいねというふうに書かれていて、まあ馬買うのが一番ねいいと思うんですけど、馬だと1万円ぐらいします。で豚だとこれ3000円ぐらいで買えますと。毛によって扱えるですね洋服の素材っていうのも変わってくるんですけども、これ何がいいかと言いますと、1日帰ってきて、ホコリだったりとか、まあ、汚れっていうのがついてるじゃないですか。それねブラッシング、することによってホコリだったりを払えますと。さらにですね、アウターとかの、洋服の素材の繊維のこう整えられるというか、上から下にこうクーッとやっておくと、バサバサってなったところ綺麗になったりするんですよ。本当に冬のねステンカラーのコートとかこうやってやるとですね、結構ウールとかの、素材がこう綺麗になったりとか、まあ、見え方がちょっと変わってきたりすると思うんで、これだとコロコロだとできないじゃないですか。コロコロだとなんか表面的なホコリを取るだけでできないと思うんですけど、これだと素材自体の綺麗さが、ね、全然変わってくるので、見た目もだいぶ変わるんですよ。なのでこの豚の毛、僕は豚の毛ですけど、そろそろね馬の毛買いたいな。冬なんでね、カシミヤのセーターとかあるじゃないですか。そういったものはこれだ豚だとできないので、馬用買おうかなと、馬用じゃないや、馬のやつね、買おうかなと思うんですけど、洋服ブラシということですね、コロコロじゃできないですね。綺麗さを整えたりとかね、ホコリを取るという部分で、これ帰ってきたらですね、必ずコートとかやった方がいいなというふうに思います。はい、続いてはですね、まあこういうので日々のメンテナンス、ホコリを落としたりとかね、繊維をこう綺麗に整えたりっていうのができると思うんですが、やっぱりね今からの季節ニットとか着る機会多いと思うんですよ。でニットだと毛玉ちゃんが出てくると一気に不潔感が増すと言いますか、であれってねどうすればいいんだろうなって毎回思うんですけど、やっぱ取るしかないです、取るしかないということでですね、これもうマジで使いすぎてもう実家のみたいになってますけど、リントリムーバーということで、これもうどこのやねんって感じですよね。僕これドンキで買ったか、アマゾンで適当に買ったからと思うんですけど、毛玉トルトルですね、いわゆる毛玉トルトル、これね皆さん実家にはあったんじゃないですか。実家にあったけど一人暮らしで持ってる人意外と少ないんじゃないですか。なんですけど一人暮らしになってからも多分ニットを着てると思うんですよ。で毛玉ダマダマになって、まあちょっとこう一人暮らしのねズボラな感じっていうのが毛玉から出てる可能性があるんじゃないかということでですね、これ改めて紹介させていただきたいんですけども、毛玉取る取る、これ一個持ってた方がいいですね。毛玉をウィーンと取ると取ると、まあこう結構ね、僕もこれ毛玉たまたまになったやつとかとビフォーアフターすると、本当にさっきのブラシやった後じゃないですけど、着古したものから新品同様に変わっちゃったりとか見え方的にねするんですよ。なので僕これ多分めっちゃ安いやつなんですけど全然使えてるので、まあ Amazon で1,000〜2,000円とかのやつでいいんじゃないですか。それで定期的にですね毛玉たまったものを除去してあげるっていう習慣は清潔感を、
ですね、お家で保つ上でですね、いいんじゃないかなと思いますので、毛玉トルトル1個持っとくと、一人暮らし組もいいんじゃないかなというふうに思います。はい、ということで洋服を脱いで、お風呂に入って寝る前ですね、寝る前歯磨きしますよね。皆さん歯磨きすると思うんですけども、ぜひですね週に 3,4 回でいいと思うんですけども、僕は毎日やってますけども、デンタルフロスをやる習慣をぜひつけていただけると嬉しいなというふうに思います。よくね、あの歯医者さんとかのホームページに書いてあるんですけども、歯ブラシでの歯垢の除去率っていうのが 60% らしいんですよ。 60% あと 40% 残ってるってわけなんですよね。フロスと歯ブラシを併用すると 20% 上がって 80% になるらしいんですよ、歯垢の除去率が。これ結構すごくないですか。要は歯と歯の間に歯垢が溜まってますよ。 20% 分の歯垢が溜まってるっていうことらしいんですよね。僕は一人暮らしになってから正直最初の方歯ブラシしかしてなかったです。たまに歯医者さん行った時になんかこういうのを通してもらった記憶あるんですけども、家でわざわざあんまやったことなかったんですよね。まあたまに虫歯になっちゃったりとかね、口が臭くなっちゃったりとかいうのがね、なんでなんだろうなって思ってたんですけど、おそらくこれなんじゃないかなと僕は、思っております。まあ、歯と歯の間をね、歯垢を取って歯の根っこの方にある歯垢とかも取れちゃったりとかするので、歯ブラシと併用してフロスっていうのを必ずやるようにしております。これやる順番はですね、歯医者さんの公式ホームページから見るとですね、フロスやった後に歯ブラシっていうのが一歩ですね。まあこれやった後にね、この辺にまたついたりとかね、すると思うんで、それをまた歯ブラシで磨いてぐちぐちして寝ると 80% の歯垢がね落ちるということなんで、これはですね、小林製薬の糸ようじですけど、こんなもうめっちゃ大量に何十個も積み重なって、売ってるやつを僕 Amazon で毎回ポチって買って使ってるんですけど、フロスっていうのをやるとだいぶですね、口臭だったりとか、まあ歯周病だったりとか、虫歯、そういったところの対策になるんじゃないかなというふうに思いますので、歯ブラシと一緒にデンタルフロスぜひやってみてください。はい、ということで長々言っちゃいましたが、ラストですね。寝る前なんですけども、皆さんお風呂入った後スキンケアすると思うんですよ。なんですけど、これからの季節特になんですけども、体ケアしてますか？ボディクリームとかボディオイルって塗ってますか？で、これはね、僕も正直最近まで塗ってなかったです。塗ってなかったんですけども、なんか女の子めっちゃ塗りません？ボディクリーム。女の子って寝るときいい匂いするじゃないですか。で、これ何も僕意識してなかったんですよ。小学生みたいな感じで、女の子はいい匂いがする、寝る時にみたいな感じで何も意識せず、そういうもんだと思ってたんですけど、これよくよく考えてみたら、みんなボディクリーム塗ってるんですよ。擦り込んでて、このボディクリームがいい匂いなんだなというふうに思ったわけですよ。これさっき朝起きた時にこれをやるって言いましたけど、やっぱりね、この起きた後に変な匂いがするっていうね、記憶が僕良くないんじゃないかなというふうに思っていて、これ24時間365日基本的に自分は臭くないんだぜっていう状態を作ろうとする努力っていうのが、己をね諦めさせない、僕も体臭で臭いし加齢臭でもう臭いしって思わせるきっかけを作らないというところに繋がるんじゃないかなというふうに思いまして、僕は夜の時間も己をいい匂いをさせるということで今徹底するようになりました。使っているボディクリームとしては、これルラボのボディクリームバジルということで、ちょっとね草っぽい匂いするんですけど、ちょっと香水っぽい匂いも混じりつつですね、なんか海外のホテルみたいな匂いがします。もう一個はこれですね、ザ・ボディショップのプロテクティングドライボディオイル HP ということで、ヘンプの香りですね。ちょっとヘンプなんで癖はあるかもしれないんですけど、わりかしリラックス効果がありますし、いい匂いっていうめちゃくちゃいい匂いって感じではないんですけど、体はねほんのりヘンプの匂いでリラックスされるような香りになるので、
まあこれ使い分けてやっております。こっちはクリームでこっちはオイルですね。僕の肌感としてはオイルの方が保湿感は強い気がします。かといって保湿感強いものつけすぎるとベタベタになっちゃったりとか、めっちゃ脂っぽくなる人だからと余計脂っぽくなっちゃうと思うので、そういう人はこういう軽めのねクリームとかそういったものがいいんじゃないかなということで、考え方はね本当にスキンケアと同じだと思います。自分の汗だったりとか油だったりとか体の状態乾燥具合とかを考慮してですね、自分に合うものを選ぶっていう意味ではスキンケアと一緒なんじゃないかなと思いますので、僕とりあえずこの2つをね、まあ男性っぽいなと思いつつ、いいなと思って使ってるんですけど、ちょっとねおしゃれなやつだったりとか女の子が使ってるやつとか、これからね僕ちょっとボディクリーム沼にはまりそうだなと自分では思っていて、それぐらい香りも楽しめるし、まあなんか顔だとスキンケアを大幅に変えたりとか香りで癒されるぞって言ってやるとニキビできちゃったりとかすると思うんですけど、体だったらわりかしね丈夫だったりするので、香りで楽しむっていう選択肢だったりとか、わりかしいろんなものを試してみるっていうのはねできそうだなと思って、結構面白そうだなと思うので、これからボディクリームはですねガンガン攻めていきたいなというふうに思いますので、また皆さんに共有したいと思いますし、ボディクリームなんかいいのあったら教えてください。ぜひ僕それ買いたいと思います。はい、ということでですね、お家でね清潔感を保つアイテムということで、朝起きてから夜寝るまで僕がどういったものをやってるかって、まあこの他にもいろいろあると思うんですけども、持っててよかったなって思うものですね、皆さんにご紹介させていただきました。お家でできる、身だしなみアイテム他にもねめちゃくちゃあると思うので、こちらも皆さんコメント欄でね、みんなの参考にもなると思うので、僕がこういうの使ってるよおすすめだよっていうのがあったら教えてください。そんな感じで僕のチャンネルは大人男子の身だしなみをアップデートということで、ヘアスタイルを中心にメンズヘア、メンズスキンケア、メンズファッション、メンズメイク4軸でですね、大人男子の身だしなみをアップデートするチャンネルをやっております。レタッチというですねメンズコスメの会社を僕は運営しておりますので、そちらアイテム BB クリームとかリップクリーム、ヘアバームだったりとかを取り扱ってますので、リンクに書いてありますので、ぜひアクセスしていただけると嬉しいです。角川さんから大人男子の超清潔感ハックというですね本も出しております。清潔感のこと一生懸命書いたので Amazon だったりとかで買えるので、ぜひ読んでいただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。